愛子、まことにそなたであるか。愛子、どこへ行く。身に覚えのない地なれど、どこか気懐かしくある。女がここを通ってはおらぬか。あるいは通ったやもしれぬ。はっきりと申しくだされ。見たのであるか。この先じゃ。されど心してまいる。ここは汚れた地、恐ろしい病に侵されておる。かたじけない、承知いたした。下がれ。どうしたというのだ。うわぁ、あっ、そうじゃ。あっ、そうじゃ。あっ、そうじゃ。あっ、だけがれなし、キヤキバ。はい、わしはお前などにやられん。この者のけども、自らを蝕んでおるようじゃ。馴染みのない顔。気安く振る舞うでない、人殺しか。思い違いでござろう。拙者は切られるべきものにのみ刀を抜いたまでじゃ。そのようなたわごとをよくも軽々とは。誇りはないのか、鬼め。待て、貴様ら。
橋は崩れないでしょう。刀を抜くなかれ。拙者も武士道を志す者。ほらを吹くな。お前は罪なき者どもの血を浴びておる。拙者が多くの者を黄泉に送ったは事実。されど罪なき者は一人もおらぬ。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で斬られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。Oh!
武士だと？ここに？拙者には消せぬ。いかにしてこのような。分かっておる。わしらも皆道をなくした。なんと、村一つ失われたとでも申すのか。そうかもしれぬ。もしくはただの幻想か。そなたの言葉は道理にかなわぬ。頼む。何が起きたのじゃ。進むのじゃ、武士よ。望みを捨てるでない。拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は図られた身、二度はない賊よ。頼む。拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち同志、誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。貴様の死のみが拙者の思いに幕を引く。拙者は前へ進まねばならぬ。何があろうとも。
決まるな。この湖は泳ぐには深く冷たい。わらがみのようにおろそかないかだであるが、こと足りよう。されど、お主が斬られたのを上川村で見たはず。そなたが生きておると知っておれば。お主、我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。拙者はまやかされたのじゃ。多くの者が亡くなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。一体何が起きたのじゃ。この汚れた血はお主に何をしたというのじゃ。
お願いだ、そいつを入れんだくれ。戸を塞げ。塞ぐだけでは止められまい。火を消えろ。火を消えろ。何者だ。うわぁ。全て食っちまった。腹が減りすぎておったんだ。ではお主もこの地のものだ。わしのようにここにおる全てのもののように。月に淡い光が差しておる。わしらからこれより何を取るというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。橋だ。もはやわしらは帰ることはできぬ。拙者の重みにも耐えられぬなら、そなたの重みにも耐えられまい。他に戻る道はないのか。道などない。道などない。ああ